壁すごく大きい。この国の王都ローグルスだ。巨大な城壁で町を囲み、ゴーマの侵入を防いでいる。精霊をこき使うことによって人は身の丈以上の文明を手に入れたのじゃよ。初めてじゃないだろう、ライフセット。前にも来たことあるけど、その時は僕は今みたいじゃなかったから。そうか、大魔師に刺激されてる精霊は景色を見ることもままならないんだな。次にままならなくなるのはわしらじゃがの。王家も清涼の本部もある国の中枢じゃ。王国兵も大魔師もあちこちで見張っておる。わしらアクターにとっては居場所のない町じゃ。居場所なんていらない。アルトリウスの居所さえ分かればそれでいい。全員を調べるものじゃない。自然にかわすぞ。顔固いぞ。分かってるわよ。そこの黒コートの女、手形を見せてもらおう。どうした。清涼が旅人に発行する通行手形だ。この未熟者、奇術師見習いの基本はにっこり笑顔と教えたじゃろうが。奇術師、いかにも。ご覧の通りクセ者ぞろいの我が一座、その名もマギルー奇術団と称しまする。式典の余興か。タコにもその通り。いやはや、我がバカ弟子が失礼いたしました。おれ、兵士様のご不信を解くのじゃ。お前の得意芸、鳩を出してみせよ。は？すみません、師匠、仕込みを忘れました。なんと情けない奴じゃ。芸の道をいかに心得おるか。待て、こんなところで鳩を出されても困る。いいや、勘弁できませぬ。お詫びに鳩のモノマネをせい。ハトマネ。ポッポッ。かように泣く子も笑うマギルー奇術団、ローグレスの皆様にご挨拶の一席でございました。ほら、こんなところで宣伝をするな。さっさと散れ。かしこまり。なかなかの手口だったな、マギルー。あんな子供騙しは今回限り、ポッポ。怖い怖い、ポッポ。あと、すごかった。その子供騙しで入れた。王とも大したことないわね。それだけ守りに自信があるんじゃろうって。ライフセット、王との戦力を知っておるか。王とに配備された大魔士さ、大魔士は1000人以上、守備兵士は2個師団。さすがは王とだな。油断ではなく余裕と見るべきだろう。通行手形がないと厳しいか。民衆がニコニコなのも納得じゃの。ゴーマに怯えまくっとった数年前とは大違いじゃわ。でかい式典があると言っていたしな。そんな余裕があるほどここは平和なんだろう。その平和はルフィン、ベルベット。清涼の役割はますます重くなってきた。わしらも心して支援せねばならんぞ。そもそもの話だが、清涼ってのはどういう組織なんだ。
嘆かわしい。そんなことも知らんのか。聖霊とは聖書を祀るミッドガンド教会の大麻部門。本来は僧兵と祈祷師の集団だった。うん、正式名称はミッドガンド国教会大麻聖霊。現在は大麻師の組織になってる。その通り。そっちの坊主たちはよく勉強しておるな。要するに教会の一部だろ。その割には随分偉そうだが。当然じゃ。教会を束ねる主教様は全権を聖領長アルトリウス様に委任して実質的に引退しておる。聖領の王さが教会で一番偉いってことか。だけじゃないよ。国王陛下は軍事と政治を掌握する非常時独裁権をアルトリウス様に与えられた。今王国はアルトリウスの指揮のもと再生一致でゴーマ病に立ち向かう体制をとっている。そう、それがミッドガンド聖堂王国。聖霊はその要であり希望の光なのじゃ。いやー、よくわかった。聖霊がいかに巨大な組織かってことかな。今ミッドガンド王国の国政は第一王子パーシバル様が取っておられるのよ。王子が。国王はどうしたの。王は健在だが一線を退いてパーシバル王子の貢献に回っている。この世界の危機を乗り越えるためには新しい力こそ必要だと宣言してな。おお、なかなかできた王様だな。立派なのはパーシバル様もよ。王様の意を受け継いでアルトリウス様と聖霊を全面的に支援されているのよ。パーシバル様とアルトリウス様がいればきっと王国は大丈夫。みんなそう信じているわ。なるほど。つまり国中がアルトリウスの味方ってことね。のお話まだ？大魔師様来るんだよね。きっとね。聖霊のことで大事な発表があるって噂だから。私大魔師様にお礼を言うんだ。ゴーマをやっつけてくれてありがとうって。そうね、感謝を伝えてみんなで協力しないと。うん、私も規則を守る。わがままは言わないよ。大した人気じゃの。真実を知らないから。そうかい。むしろ皆大魔師が自分たちのために戦っておるという真実を知って応援しているように見えるがの。Thank you.
しつけが行き届いておるわ。王国民よ、ミッドガンド聖堂王国第一王子パーシバル・アスガードである。この良き日を皆と祝えることを父王と共に嬉しく思う。式典が始まった。こりゃ割って入るのは無理だぞ。10年前の開門の日以来、ゴーマ病とゴーマの脅威によって我が王国は存亡の危機を迎えていた。だが命が朽ち、心が突き当てて行かんとする地に奇跡の剣を持ち立つ者があった。登るのはいいが、ここで襲うのは無謀。誰やろう、アルトリウス・コールブランドである。アルトリウスの偉業は誰もが知っている。彼はゴーマに苦しむ民の救済に全てを捧げた。殺した。ご聖主の一中たる頼み主を降臨させ、精霊の力を我らにもたらした。でも殺した。ベルベット、混沌の世に断りという希望を与え、今その希望が絆となって我々を結んでいる。でもお前は私の大事なものを全部、アルトリウスの偉大なる功績と献身を称え、今ここに災厄を払い民を導く救世主の名、同志の称号を授けん。世界は最悪の痛みに満ちています。なのに、私は皆さんに頼まねばならなかった。断りによる苦痛に耐えてくれと。意志という枷で自らを戒めてくれと。なぜなら、揺るがぬ断りとそれを貫き通す意志、これが最悪を切り払う唯一の剣だからです。今ここにその剣がある。私は誓おう、我が体と命を善なる民のために捧げることを。全ての人々に聖主カノヌシの加護をもたらし、最悪なき世に導くことを。世界の痛みは私が必ず止めてみせる。同志アルトリウス、あれがお前の標的か。いきなり飛びかかるかとヒヤヒヤワクワクしたわい。それじゃ無駄死にでしょ。断りと意志の剣がいるのよ。あいつを殺すために。アルトリウス様、殺し手がたくてつまらんの。そろそろわしはおいとまするかな。名残惜しいじゃろうが、探し物があるでな。お好きにどうぞ。さよなら。じゃあな、皆の対岸成就、七転八倒を祈ってあるぞ。敵は同志様とやらだ。姿を隠すような相手じゃない。じっくり行こうぜ。
奴の後ろにいたジジイがメルキオルだな。そう。奴らの情報を集めよう。何をしてるか分かれば隙をつける。と言っても王国の最重要人物だ。探るにも手がかりがないとな。アイゼン、王都に裏の知り合いはいないの？船着き場の時みたいに。内陸には疎いが、アイフリードが懇意にしていた闇ギルドがあったはずだ。バスカビルというジジイが仕切っていて、確か王都の酒場が窓口だと。闇ギルド、そんなものがあるのか。とにかく酒場へ行ってみよう。腹ごしらえはできるだろう。そうね。お腹からすごい音がした。生きてる証拠よ、それも。あの式典、同志のお披露目の場だけあって、大魔師軍団勢ぞろいだったな。お前が追ってるやつはいたのか？いや、ああいう場にすまし顔で並ぶやつじゃない。星稜の上位大魔師なんだろ？あいつには関係ない。そうか。ところでベルベット、あの同志様は右手を怪我でもしてるのか？あいつは昔大怪我を負って、利き腕は使えない。やっぱりな。でも左腕だけでも超一流よ。動きを見ればわかる。体に無駄な力みがなく、ブレもないし、意識も丹田に置かれていたからな。丹田って何？腹の底、聖火から指2本分くらいのあたり、全身の気が集まる場所だと聞いたことがある。何より殺気を微塵も感じさせないくせに、どこにも隙がない。あの同志様は強い。あいつがアルトリウスのそばにいる理由は、おそらく俺もあいつを切りたくなってきたぜ。民を救い導く救世主、まさにアルトリウス様にふさわしい称号よね。私は信じるわ。どうせアルトリウス様がいれば、きっとこの大災厄の時代を乗り越えられるって。どうし、アルトリウス、ずいぶんご大層な称号だな。アルトリウスはすでにミッドガンドにおける生族の実権を掌握していたが、この名を得たことで既存の権力構造を超えた、民衆の希望そのものになったと言っていい。手強いどころじゃないな。それでも戦うの？当然よ。同志だろうが、神様だろうが、野良犬だろうが、あいつが仇なのは変わらないわ。いらっしゃい。この子に何か食べ物を。この店の名物は麻婆カレーよ。1週間も煮込んで作るの。麻婆カレー、じゃあそれを。ところでバスカビルって人を知らない？ここで会えるって聞いたんだけど。そのじいさんは聖領の規律に逆らった悪人だ。とっくに処刑されたよ。そう。ベルベット、麻婆カレー美味しいよ。仲がいいのね、ご兄弟。いえ。
そうよね。あなたの弟さんは殺されたんですものね。なぜそれを。闇は光を睨む者を見ているものよ。バスカビルが捕まっても闇ギルドは動いているのか。ええ。船長が消えてもアイフリード海賊団が止まらないように。あなたが窓口なの。ご用は何かしら。アルトリウスの行動予定を知りたい。それはちょっと値が張るわね。非合法の仕事よ。これを全部こなしてくれたらこちらも情報を提供するわ。これを持っていって。偽造だけどまず見抜ける者はいないはず。マギル記述団って書いてあるんだけど。あら、門前でそう名乗っていたでしょ。そっちの力はよくわかった。達成したらここに報告に来てね。でも失敗した時は。私が勝手にやったことでしょ。迷惑はかけないわ。その心がけに応じて今晩は宿をサービスするわ。依頼は明日からになさいな。わかったわ。アイフリード船長の行方ね。船長には借りがあるの。この件に関しては情報が入ったら無条件で教えるわ。頼む。あいつが失踪した現場にはペンデュラムが落ちていた。それにどうやら特等大魔師メルキオールも絡んでいるようだ。大変そうだな。俺たちに付き合ってる場合じゃないんじゃないか。お前こそなぜベルベットに付き合っているんだ。ん？だから恩返しだよ。刀の在りかを教えてもらった恩があってだな。ゴーマが恩だと笑わせるな。海賊をやってる精霊の方が冗談だろ。何にせよ、俺たちは断りからはみ出したはぐれ者だ。こんな断りが仕切る世の中じゃ、はぐれ者は俺みたいに開き直って化け物になるか、さもなきゃ。俺たちのようにはぐれ者同士でつるむしかないだろうな。だろう。なのにベルベットは一人で世界に牙を剥いた。なかなかできることじゃない。あいつの強さの正体が何なのか、俺はそれに興味があるんだ。つまるところ自分のためか。いかんか。いや、俺も同じだ。聖霊の断りによる支配に抵抗するために意志と力を持った仲間が欲しい。だがアイフリード海賊団のバカな流儀に付き合えるのは同等以上のバカだけだ。俺もあいつがどこまでのバカか興味がある。ベルベットが聞いたら怒るぞ。褒めてるんだ。そんなバカは滅多にいない。そうか。お前たちの船長もそういう人間なんだな。ああ、アイフリードこそ立派なバカ野郎さ。
同志アルトリウス、なかなか見事に民衆をまとめ上げおったな。さてさて、悲劇のヒロイン気取りの小娘の牙がこの世界にいかほどの傷をつけうるか、裏切り者探しでもしながら見物させてもらおうか。優しそうな顔してしたたかなばあさんだな。奇術団のことも私のことも知ってた。情報網は本物のようね。情報だけじゃない、偽造と言っていたが通行手形も本物だ。王国内にも仲間を潜り込ませてるってわけか。先代のバスカビルは反権力の塊のような男だと噂に聞いたことはあるが、処刑されていたとはな。カリスマを失っても組織は揺らいでない。そこが知れない連中だな。それくらいの連中でなきゃ清涼とは渡り合えない。情報を手に入れるためにも依頼を成功させないと。うまい神水をもう一杯飲むためにもな。気が合うな。あの店はいい神水を出す。あんたも頑張りなさい。また麻婆カレーを食べるために。うん。倉庫の赤箱を破壊せよか。穏やかじゃないな。いつもが穏やかだとでも。うん、それもそうだ。これは請負仕事だ。無駄に消耗することはない。バンエルティアにつなぎをつけて警備を引きつけさせておこう。お願い。何を壊すのかな。さてね、何でも同じことよ。